乾杯。乾杯。持たせてるわけではなく、こっちの方が重いです。よいしょ。大丈夫。あ、落ちた。鉄はもう絶対落ちると思ってましたよ。台車が前がいい？うん。いや、あっち行ってから。何号シーン？うん。ビール遠いな、それ。ビール遠いね。見て見て。値段見て。ない値段。あ、値段なかった。これね、1個400円弱。高っ。高いやろ。でも美味しそうやろ。乾杯。乾杯。斧を振り下ろすときは腕だけでなく腰も使いましょう。腰をしっかり落とし、スモア。239。スモア239。あ、書いてある。あ、こっちペグ打ちにも使うらしい。へえ。焼き鳥代。そのためだけに。どこで結局買ったんやっけ？キャナル。キャナルか。でも団調整をできるものっていうのをこだわりましたね。あと野菜納豆と一番の決め手。
違う。赤と白食べ比べします。下の方うん。見てる。なんかありますね。はい、まずは普通。うん。絶対うまいじゃん。すごいやん。急にうまい。辛い方お先にいただきます。うまっ。あ、辛っ。うん。あ、辛い。後から来る。辛いのが苦手な人は辛いぜ。あ、辛い。うまい。辛い。めっちゃコリコリしてるこの肉。はめてらん。軟骨？軟骨とか入ってなかったっけ？あー、いい匂い。タレのいい匂い。うまい。うまい。Banana here. Spicy?